はいどうも、トシボーイチャンネルです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今回僕がお話しするのは、展覧会で起きた怪異。そうですね、今年ですね、呪物展だとか都市伝説展だとかね、いろいろですね、展覧会させていただきましたけれど、その中で僕がですね、よく、引き受けるパートですね、はい、というのが呪物の展示なんですよ。うん、この呪物というのは念がこもっているもの、あと過去儀式で使われたものだとか、そういったものを全般的に、お送りして、そこで展示してもらってるんですけど、はい、やっぱりね、その家で見るものって、見る目って僕と奥さん岸本さんにしかいないじゃないですか、だけどやっぱ呪物展とか都市伝説展とかやるとたくさんの目にさらされることになるので、いろんなね、そう写真を撮ってその中にこんなものが写りました、動画で撮ったらこんなものがっていうのが送られてきているので、そちらを見ていただきたいなと思っております。はい、まずはですね、呪物展、はい、東京やりましたけれども、渋谷ですね、そちらでやらせていただいたときに、上松さんに来ていただいて、上松壮さん、上松壮さんに呪物展がこういう風な、展示でもって楽しめますよっていうような、なんかコマーシャルみたいな動画を撮ってもらったんですよ。コマーシャル。その時に、じゃあいついつにこれ配信しますねって言って、約束して、ありがとうございます、今日本当ありがとうございますねって言った数日後に連絡来て、はいはい、すいませんと、これアップしていいもんなんでしょうかって来るんですよね。はい、どういうことですかって言ったら、その動画があるので短い、はい、見ていただきたいんです。それがこちらです。こういうね、二人でもって、説明してる、背の高い、ダンちゃんっていう僕の日本人形なんですけど、その子を頭撫でて可愛い可愛いって言ってるとこなんだけれども、この動画ちょっとおかしくって、すごい可愛がってるだけの動画に見えるんだけれども、よく見ると、目が動いてるんですよね。ほう、こうアップすると分かりやすく、こういう風に目が動いているんですよね。瞬きしてるみたいに、してるね。でこれって石膏でできているわけだから、絶対に目動くわけないんですよ。いやこれって相当すごい動画なんじゃないと思って、その目が動く人形なんてね、って言っても結構僕触っちゃって慣れちゃってるから、振動でもって瞬きしたように見えるんじゃないかなと思ったんですよね。可能性としてはね。そう、なので、僕じゃ分かんないから、ちょっとプロのいろんな人に見せていこうと思って、まずはね、グラビアアイドルだとか、あと物撮りとかね、結構されてる方がいらっしゃってて、だから静止画も動画もたくさん撮ってるよってプロの人がいるんですよ。カメラマン。そう、はい、でその人に見せました、うん、やっぱりこういうふうに動くことはあるんだけれども、こういうふうに動く時ってまぶただけじゃなく、顔面とか胴体ごと動いてないとおかしいんだよねって言うんですよ。それで言うと分かりやすいところで言うと、口がね、紅引いてるから真っ赤になってるでしょと、こうまぶたがグッと下に動いている段階で、この赤くね塗られた唇も下に動いてないとおかしいんだよ、目だけ動くわけないからと、触った時にね、全部がずれないとおかしいんだけれども、これずれてないよね、だからちょっと僕には分からないなって言われるんですよ。次映画監督さんに聞きました。映画監督さん、ちょっとすいません、これどうですかねって言ったら、ああいやこれ確かに変ですねって言って、同じようにやっぱり目動くときは全部動かないとおかしいんだよねって。で僕はその点のプロじゃないから、魂がこもってるこもってないっていうのはちょっと分からないんだけれども、説明はつかないかな今のところ、だから分からないって言われたんですよ。僕としてもどうもこうもそのプロに聞いても分かんないから、このなんか見てる方でね、お聞きしたいんだけれども、たくさんカメラ好きな人もいらっしゃると思いますし、なんかこういう現象でこれが原因じゃないですかねっていうのが分かれば、ぜひコメント欄に欲しいんですよね。で、それがきっちり、あ、それが原因かって分かったら、僕も、なんか、怪異じゃなくてね、科学的にそう理由があったんだって分かるし、それがない限りやっぱり目が動く子として可愛がっていきたいので、なんかね、そこら辺もしあれば教えていただきたいんですよね。あれは、上松さんが、出てるってことは誰かが撮ってるってことだよね。そう、撮ってくれてるやつ。iPhone とかで撮ったやつ。そう、iPhone とか何台か持ってきたと思うんですよね。カメラと iPhone だったかな。多分 iPhone だと思うんですけど。iPhone の動画で撮ったら。画素数的に多分 iPhone だと思いますけどね。でも iPhone って結構ずれやすいから、それも理由の一個なのかなとも思っちゃいますよね。はい。それ以外にもですね、東京の呪物展。渋谷芸術さんでやらせてもらってるんだけれども、そこのね、店員さん、スタッフさんで一人面白い人がいまして、大原さんっていう方なんですけど、その方がですね、少し見える方なんです。
ですね、はいはいはい、小さい頃からずっと見えると、うん、その人が僕の顔を見るのに「ああ」って言うんですよ、うん、どうしたんですかって、いや去年もね、うん、呪物展行かしてもうてって言って、であの林さんがやってるの見てたんでって言うんですよ、うんうん、あそうですかございますって言ったら、でも挨拶されてないなと思って、うん、みんなに挨拶してるんですよ大原さん、うん、去年僕にだけ挨拶してないって言うんですよね、なんでなんですかって言ったら、いや今年まで生きてると思わなかったんでって言ったんですよ死ぬと思ってて、あの時だって完全にもう悪いものに体を蝕まれていたから、うん、あこれはもう死ぬから近づいてもこっち来ちゃうかもしれないし悪いのが、うんうん、だからもうこれ近づかんとこうと思って林さん以外に挨拶をしたんですよね、気悪くしちゃったらすいませんって言って、うん、でもすっごいいい人、男前爽やかなんですよ、うんうん、嘘つく感じにも全然ないし、うん、言っても意味ないそんなこと、うん、これからだって2週間もやんのに、まあまあそうね、関係性悪くなるだけやし、最初に言うべきことじゃない、そうそう、うん、で今はどうですって聞いたんですよ、うんうん、あ今は全然安定してますね、生きていけると思います、でもあんまり良くはないですけどねって言われて、うん、自分だけじゃ嫌だから、うん、田中さんどうですか、田中さんは、うん、田中さんもたくさんモテて悪いもんあるでしょって言ったら、田中さんは全然大丈夫ですって言うんですよ、なんでですかって言ったら、田中さんの場合は林さんみたいに悪いものじゃなくて、うん、精霊がたくさんついてると、はあ、で田中さんに何かをしてもらおうと思って、うん、田中さんを動かして何かしてもらうためにお願い事ずっとしてるんですよと、うんうん、それに対して田中さんが動いてるだけなので、うん、別に何も悪いことはないですねって、あじゃあそんなにその質が違うものがついてるというか、うん、そうですね、うん、だからいいものちょっと悪いものなんで、田中さんは別に何もだから去年も挨拶したんですって言いました、うんうんうん、だいぶ違う差がついてるから、いや本当そうですよ、なんでなの、ね、分かんない、また持ってるもので違うのかなってそう思ったりするんですよね、うん、でまた変わりまして都市伝説展ですよ、うん、都市伝説展っていうのは、まあ、呪物だけではなく、うん、1970年代から2020年代までの、まあ、オカルトをテーマにして、はい、まあ、呪物以外にも、まあ、心霊写真があったりだとか口先女とかね都市伝説系もあったりだとか、うん、あと、まあ、岸野さん の, その霊能者のね能力者のやつとかもありましたし、まあ、いろいろあったんですよ、うん、何せよねたくさんその中にも僕ら置かせていただいていて、はい、そこでもそこに行った、うん、ある女性からですね連絡が来まして、うん、林さんこれ何ですかねって言うんですよ、うん、写真を1枚撮ったんで見てくれませんかっていうのがありまして、はい、それがこれです、はい、まあお綺麗な2人並んでますけれども、うん、なんか変だなって言うんですよ、僕は分かんなくて最初、うん、何だろうと思って真ん中にね、ま、ダンちゃんがぐらい、ね、なんか映ってるけど、そういるから、うん、あこの子かなと思ったらそのメール文面見るとどうやら違ってて、うん、この絵の方だって言うんですよ、うん、なんだろうと思ったらこの絵がこういう風に女性の方を向いているって言うんですよね、はいはい、白目があって、うん、白目があって右側というか、そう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 、ね、写真で言うとこ の、ね、そう右側を見ているんで、うん、これですって言うんですよ、うん、何がだろうと思ったら、いやいやちょっと見てくださいよと、だってこれ黒目しかないじゃないですかって言うんですよね、うん、本物の方がそもそも、ね、そもそもが、うんうん、白目がないからこの横を向くなんてことないでしょって、うん、いうわけですよ。やっぱ光の加減とかがあるからこれに関してはどうも言えないんだけれども、その白目に見えるところがあるし、うん、こうなんともなーっていう感じでしたね。でもすごく不思議ですねっていう感じで、はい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 、女性たちもちょっと怖がっていて、うん、あの変な風に見えてるからこれなんでしょうねみたいな感じでしたね、うん、なるほど。そうで、これは目にまつわるものばっかりで魂は目にこもるっていうし、確かに確かに、そうだからなんかそういうことも関係してるのかなと思いながら、ずっとまあその年上です、何回か行かせてもらったんですよ、うん、そしたらばその担当者さんからね、はいはい、声かけられて、何やろうと思ったら、知ってます会議が起きてるのって言うんですよ、うん、都市伝説展で、うん、あ何ですかって言ったら、閉館後に警備員さんが、うん、まあ、ぐるっと回ってくれるんですよね、うん、都市伝説展だけ弾いて他回ってるんですよって言うんですよ、うんうんうん、何でですかそんなの見てもらわないとって言ったら、うん、泣き声が聞こえて怖がってるって言うんですよ、ほう、そんななんかよくある話みたいなって言って、そう、例えば女性とかがなんか裏の方でヒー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 そう泣いてるとか、男のね叫び声とかそんなことですかって言ったら、ちょっと聞いてみますね、どんな泣き声、確かに聞いてなかったなって、でその後また行かしてもらった時に、あすいません分かりましたこの間のって、何の泣き声かって言って、女性とかじゃなく猫の泣き声らしいですって、あんなところに猫なんているわけないから、うん、絶対おかしいんですよね、はいはい、猫にまつわるものってありましたっけって言われるとしたら、僕猫の鳴き声が聞こえるっていう、うん、あの猫のね置物の呪物を持っていますから、うん、それじゃないですかねって言ったら、うん、ああそう確かにって話になって、うん、
その機械に置いてたってことだもんね。そう、うん、そうなんです。だからまた猫がお騒がせしてるというような話が、うんうん、まあ毎度のことながら感じですけど、そうそうありまして、はいはい、なかなかね、あの都市伝説展呪物展で奇妙なことが多々起きて、うん、面白いことになってるんですよ。まあまあ大きいんだね。そうだから、うん、見てる人が多いとね、いろいろとやっぱりあるんだなと思うんですけれども、さっき言ったその霊能者の、ね、うん、大原さんいますけれども、次回大原さんの話をしようかなと思ってるんですよ、はいはいはい、次回自分の回にね、うん、まだ20代なのに、うん、お祓いを数百件こなしていて、へえ、うん、それは本業としてやってるってこと？いや、じゃなくてお金はいただいてないって言ってました。へえ、うんうん、本業にしちゃうとなんか良くないと思ったからっつって、うんうんうん、本業役者なんですよね、うんうん、役者とか裏方をやっているんで、だからそういうようなこともほぼ無料に近いような形でやってるし、知り合いしかやってないって言ってました。もう広げちゃうとたくさん来ちゃうからって言って、うんうんうん、でもういろんな他県行ってお祓いとかするんですよ。でやり方も分かんないし習ったわけじゃないしね、うん、だけれどもできるのかなと思って全て解決したんですけど、うん、大原さんが来たら全部変わりましたみたいな。へえ、すごいじゃん。自分でも分かってないって言って、うん、だけれどもできるんですよね、うん、見えるしって言うんですよ、うん、その大原さんが体験した最強の話と、うん、ちっちゃい頃にこれが原因でちょっとトラウマになりましたみたいな話もね、うん、次回ちょっとしていこうかなと思ってますんで、楽しみにしていただければなと思っております。はい、はい、以上です。でした。でした。はい、ということで我々サブチャンネルやっております、トシミナティチャンネル、そちらもぜひ登録お願いします。はい、お願いします。さらにニコニコチャンネル、トシボイズの秘密クラブ、こちら会員制でやっております。こちらもお願いします。はい、お願いいたします。我々1億人突破目指しております。1億人突破しましたら大原さんね、はい、オーラとか、うん、そういうのも見えるらしいんですよ、うん、見てもうたらと思って、うん、今度お呼びできたらなと思うんですよ。おー、いいじゃないですか。そしたら、うん、そこで岸本さん見てもうたりとか、うんうん、なんか大原さんのちょっと恐ろしい話まだまだ持ってるらしいんで、出ても大丈夫なんだね。出ても大丈夫。おー、じゃあ全然大原さん自体はね、いいけど、本人が OK なら、すんごい男前なんで、うん、そっち流れてくんじゃないかな。何についてんのか見てもらわないと。そう、岸本さんも見ようと思ったんだけど、うん、スーッとどっか行ったから見られなかったって言ったんで、うんうん、ぜひちゃんと見てもらったら、はい、なんか面白いことがわかるかもしれないと思っております。うん、以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。